獅子舞みたいな笑顔って言ってたのがちょっと面白かったので、カヒコのペレのことだったらでずーっと表情何か物語るかっていうと、エコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。クリエ先生に聞いてみよアロう。ハクニエカヘアオナーラニサカイフラスタジオサカイクニエです。画面外から娘のりかこです。今日もよろしくお願いします。今回は、クニエ先生に、表情の入れ方について教えてもらえたら嬉しいなと思います。というのも、この前の74回のクニエ先生に聞いてみようのお悩み相談室でちらっと笑顔の入れ方について話してもらったんですけど、その時獅子舞みたいな笑顔って言ってたのがちょっと面白かったので、もうちょっと深掘りしてみたいなと思いまして、この企画を今考えつきました。おー、なるほどね。はい、なので何かありましたら教えてください。その曲が何にまつわって歌ってるかっていうのがやっぱり一番表情を入れるポイントですよね。で、例えばカヒコのペレのことだったらっていうなんていうのこう凛々しく凛々しく、なんか怒りの表情っていうか、ちょっと厳しいスキッとした表情で笑顔は絶対に入れないっていうこともあります。でもカヒコでもリディウオカラニとかそういう優しい笑顔で女王様を表現するときはすごく素敵な笑顔でいります。生徒さんを見ていると、この間の獅子舞じゃないですけどずーっと顔がこう凝り固まるっていうのかな、表情が入っていない。表情何か物語るかっていうと目なんです、顔の口角、口の口角が上がってるかどうかではなくて、目が笑ってるかどうか、目が訴えてるかどうかがすごくポイントになってくると思うんですよね。悲しい時は泣く、もう目線を下げて泣く、寂しそうですよね。やっぱり表情を入れる時に目の力っていうのが一番大事だなと私は考えています。顔の表情を入れる時にすごく表情を入れすぎるのもダメなんですよ。それは結構難しいですよね。気持ちが入りすぎちゃうと、もう肩から何から使ってってやりすぎるっていうのも、私があんまりやりすぎるのは実はあんまり好きじゃないっていうのもあるんだけど、もうそれもまた好みですよね。エモーショナルな感じがねすごいグッて出すのもあんまりっていうのもちょっとあるんですけどね。例えば俺ふーんって振りすぎるとダメですよね。否定するときに優しくこう2回ぐらいで、まあそれもちょっと困ったかぐらいな感じなんだけど、そういう表情の入れ方とかもありますし、そしてね、表情入れすぎる人ってすごい顔がね上がったり下がったりがすごい大きいんですよ。わかりますね。こうやってこういう感じだった。そうで、なんか必死すぎてしたの。でも私が思うのは、このね鼻の頭に手を出して、そうこう自分の鼻で終える位置が顔が向いていい位置のような気がするんです。鼻が終える、鼻が終えるっていう感じなんだけど、わかりますかね。これだからこうやって目線だけいっちゃダメなんですよ。なるほど。顔が一緒にいて鼻の先がここに終えるかで、鼻が終えないところってあるでしょ。そこまでは行き過ぎないっていうちょっとポイントがあるので、ご自分の前にね人差し指出してみて、自分のこの首の可動域を少し感じていただけるといいかなというふうに思うんですけど、どうでしょうか。そうですね、目と顔全体がちょっと
バラバラになってる人今思えばうん私もそうなりがちだったかなと思って、いつも鏡見ながら何が違うんやろうって思いながらやってるんですけど、顔の表情とか顔の角度まで綺麗な人ってやっぱり揃うじゃないですか。そうそうこれが、私の中で結構難しかった部分があっていっぱい研究していろんな人の顔を見てこうかなこうかなってやってたんですけど、なるほど、ここのデコルテっていうか、首を長く見せて踊るっていうのも一つのポイントだと思うんですよ。ここを広く見せるっていうのもすごくポイントだと思うんですけど、こうやってやりすぎると狭くなっちゃうでしょ。だから目線を入れる時に下を向くんだけど顎を少し引いてあまり顔の角度を入れすぎないっていうのはポイントだと思います。あ、そうですね。顎めっちゃ上がりすぎて、辛そうに見えちゃう時ありますもんね。これもダメよね、あんまりね、だから表情の入れ方ってすごく難しいんだけど、まずは顔とここの意識と目線と顔と一緒に追う、ね、手の先をもちろん手の先を追う時にそれを意識してみるとどうですかね。ありがとうございます。曲の背景しっかり理解した上で、多分しっかり理解しちゃうと入れすぎちゃうこともありそうなんですけど、しっかりコントロールもしつつ鏡の前で表情を入れる練習とかしてみたらいいかもしれませんね。なんか笑顔の練習って私小さい子によく言うんだけど、割り箸こうやってね加えなさいって言うんだけどそう口角が絶対上がるので、口の表現を入れる時には割り箸加えてみなっては言う時もあります。でも一番大事なのは目力、目線が一緒に顔と一緒に目線が追ってるかだと思うので、綺麗なこうね表情の入れ方ちょっと考えていただけていいなと思います。ありがとうございます。それじゃあ今日はこの辺で最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録ポチッ、グッドボタンポチッ、どうぞよろしくお願いします。またお会いしましょう。アブイホー。どうぞよろしくお願いします。またお会いしましょう。言っちゃった。私が言っちゃった。まあ言ったらかんないよろしくお願いしますからお願いします。言っちゃった。